どうも、なおちんです。百英雄伝やっていきます。よろしくお願いします。さあ、今日は、おそらく最強であろうキャラを紹介したいと思います。私が思う最強キャラクター、これです。ももですね。これはおそらく、いや、間違いなく最強だと思います。もしくは最強の一角ですね。他のキャラクターと比べて、確実に頭一つ抜けてるキャラクターなんですよ。まず、ステータスが高い。ステータスこんな感じなんですけども、これはね、魔力を上げて防御力を下げてる状態なんですよ。これを元に戻すと、防御力もものすごく高いし、魔力もかなり高いキャラクターとなってます。で、さらに、いいのが、スキルスロットがめちゃくちゃいいっていうところ。4つ空きが3つあって、3つ空きが2つ。これ、ものすごくいいんですよね。で、まず、最強呪文を使うことができます。4つ空きがありますので、敵の弱点に合わせて最強を使える。まあ、第一のルーンが一番無難かとは思うんですけどね。そして、魔法使いの心得と魔法使いの極意。この2つとも装備できるっていうのがでかいですよね。攻撃力が爆上がりして、どんな敵でも大体ワンパンで倒していくことができます。そして、これ。もともと持ってるパッシブスキルですね。魔力の泉。モモ専用ルーン。残った SP1 につき、魔と魔防が 6% 上がるっていうやつですね。魔法で攻撃しますので、SP は使いません。なので、魔力と魔法防御力がどんどん上がっていくという、とてもやばいキャラクターです。まあ、どれぐらい強いのか、ちょっとお見せしますね。それでは、ラストステージで戦っていきます。ももは、公営にいるときに進化を発揮しますので、前衛に仲間を入れておきました。その程度の攻撃？はい。で、敵の HP は、どんな強い雑魚でも、500か600なんですよ。まあ、600与えれば、確実にワンパンで倒すことができます。まあ、それぐらいのゲームなんですけども、ももで、後衛にいて、この装備で魔法を使いますと、こんなダメージを与えることができます。異常ですよね。異常ですよね。これがももの強さです。はい、ということで今日は最強キャラのももを紹介していきました。ももはね、ぜひレベル99にしてください。できればラストステージに行けるようになってから、仲間にするといいと思います。すぐに仲間にしてしまいますとちょっとねレベルが上がりきってしまいますので、まあ後々仲間にして、レベル40から45それでレベル上げをしてみてください。ちなみにレベル99の上げ方ですけども、前日動画を出しておりますのでそちらをチェックしてみてください。ということでまたやっていきます。チェックをよろしくお願いします。そしてチャンネル登録と高評価もよろしくお願いします。それではご視聴ありがとうございました。